皆さん、こんにちは。うぷ主です。まずは前回の動画あまりにもガキ臭かったので削除しました。せっかくコメントくれた方、ありがとうございました。次回からは質問するようにします。まあ、それだけ億や個人売買には危険が潜んでるということで皆さんもお気をつけください。では改めましてゆっくりレ夢ムと、ゆっくりマリサだぜ。今回は他の動画よりちょっとだけ再生回数が多いので、調子に乗ってヤフオクで落札した東京丸井製 PSG1 だぜ。もちろんジャンクだぜ。商品説明はどんな感じだったのかしら？今回一切通電せずのジャンク品だぜ。これは強敵な予感がするわね。ああ、確かに。だが整備するのが好きだから楽しみでもあるぜ。まずはバッテリーをつないで動作チェックだぜ。ワクワク。もちろんだが説明通りにうんともすんとも言わなかったぜ。ですよね今回はかなり汚れた個体だったので途中画像はほぼなしだぜ。まあ分解方法なんかはネットで調べればいくらでも出てきますしね。ああ、そんな中で信用できそうなところを見つけてみてくれよな。では、テスター片手に同通チェックしていくぜ。まずはストックを外してメカボックス側のコネクターにバッテリーつないで確認だぜ。でもなぜ？タミヤタイプコネクターは結構接触不良が多いからな。それにこの銃はストックのケーブルは延長ケーブルで、ストックを外すと大元のコネクターが出てくるぜ。だから延長ケーブル外した状態で調べるのね。ああ、だがやはり動かなかったぜ。次はモーターの端子を確認してみたぜ。ふむふむ、どうだった？端子はちょっと緩かったのでプライヤーでちょっとだけ締めておいたぜ。一度開いた端子は閉めてもすぐに開くようになるから交換がベストだがな。これで動けばラッキーだね。ああ、だが動かなかったぜ。導通もしてないぜ。ということは、分解だね。ああ、外装がバッチリからきっと中身も汚そう。だからそこまでしたくなかったんだがやるしかないぜ。手が汚れるのはいいけど古いグリスとか精神的ダメージが大きいわよね。ああ、でもそうも言ってられないので分解したぜ。分解してまず気づいたのはタペットプレートとノズルの破損だぜ。プレートの方は一目瞭然だがノズルは根元が欠けていたぜ。これだけで導通が取れないなんてことがあるの？ああ、プレートのおかげか、破損したプレートの破片のせいか。ピストンを前進させるレバーが動かなくってたぜ。そっか、プリコックだもんね。この銃って、ああ、新発売された頃にはプリコックなんて言葉はなかったと記憶してるがな。で、破損してる部品はヤフーショッピングの丸い純正品を扱ってるショップさんに注文したぜ。丸いの純正パーツって丸いに注文するのが非常に面倒だもんね。時間もかかるし。ああ、最悪在庫切れもあり得るしな。で、他に問題はなかったのかしら？ああ、スイッチ周りの端子が相当やばったぜ。まずはトリガースイッチだぜ。ピンボケは勘弁してくれだぜ。なんか黒いわねわら。ああ、見事に何かが焦げてたぜわら。他の端子もこんな感じだったぜ。これは火事になってもおかしくないわね。で、この端子類どうするの？紙やすりなんかで落とすの？それはやっちゃダメだぜ。端子に傷がつくからな。だからまずクレの接点クリーナーだったかな？でカーボンを落としてからこれを使うぜ。これは Amazon などで販売されてる端子の清掃剤みたいなものだぜ。使い方も簡単。塗ってしばらく放置して乾いた柔らかい布でこする。それでも汚れている場合は何度か繰り返す。最後に水で洗って乾いたら完了だぜ。簡単ね。これなら私にもできそうだわ。ああ、だが自己責任でな。最後にこれまた Amazon で購入した接点グリスを塗布して完了だぜ。で、導通は取れたの？ああ、モーターが回ることまでは確認できたぜ。これで完成かしら？いや、ピストン周りは謎の黄色い粉を吹いたグリスがこびりついていたし、メカボックスはカサカサ状態っぽいので結局は全バラだなわら。それにまだ部品も届いていないので今回はここまでだな。最後までご覧いただきありがとうございました。あざしたー。次回は動画もちょこっと含む予定ですのでよろしくお願いします。またねー。